皆様、まもなく京都に到着します。この電車はこの駅までです。新幹線と JR 線はお乗り換えです。お忘れ物のないようお確かめの上お降りください。お出口は左側です。扉は内側に開きます。一歩離れてお待ちください。